僕が救世主になるのかも。行きましょうか。よいしょ。人間まともにやったことがないので、まあ、ランクマッチが確かここになるので、やっとかないとなって感じですね。キングズキャニオンっていうのは、一応何でしたっけ、あれはしたんですが、あれってなんだ、デジャブルートは遊んだんですけれども、ほんと同じルートしか通らなかったので、いろんなところに降りて、どういう地形なのか、まあ、見てみたいですよね。どこが人気かとか。割とあのマップって、人の配信とか動画とか見てると、どこに何のがあるのかちょっとよくわからないので、そこを、まあ、今日なんとなくわかればいいかなと。何がしたかったんだ。私は今絶好調なんてね。おって。キルデス比をじわじわと上げてて、0.15。雑魚すぎでは、ランクだけなんか無駄に上がっちゃった感が半端ないですね。あと、目指せ最高1000ダメで平均100超え。100超えもっとだな。もうちょっとだな。狙っていきたいです。全然マッチングしないんだけど。マッチングしないんですか？あ、痛い痛い痛い。お尻が痛い。キングスキャニオンってどうなんだろう、実際。なんか、割と賛否両論あって。まあ、自分が今の、シーズン4から始めた勢なので、まだわかんないんですけれども。お、始まった。1戦目でございます。いたって。やっていきましょうか。いいね。そう、カーゴボットが飛んでないらしいんですよね。どうしよう。結末は定められた。運
運命に身を委ねよ。動力を切断してやりましょう。こいつは歩くための足じゃない。あ、そうだ。YouTube コメントをですね、こういう意味で読み上げたいんだけど、いまだにこうやり方をね、調べてないのでできないっていう。今回のチャンピオンを紹介します。俺は興おお、奮をチャンピオン求め部隊。て戦ってる。応援がつくのはボ頑張りーナスだ。ましょう。うわ、すげえ、全然違う。当たり前だけどさ。どんなところに降りるんだろう、みんな。あっちが面白そうだ。プレスウルトラ。ウィン、こっちには何があるかな。そこよっしゃー。敵を発見。かなり離れてる。ゴキブリみたい。俺のここに行ってみるかい。位置について用意ドン。報告。ファーストキル発生。ここからたくさんの命が消えていくわ。リングのカウントダウンが起動。おう、リングの中にいるわ。還暦を恵みたあんまポイントなんだった。ウィングマンを発見。次初めてなんだよな。何があるんだろう。あそこか。早く行くぜ。新しいキルリーダーがこっちだこっち。新しいキルリーダーが誕生ね。レベル2だ。新しいキルリーダーが確定しました。新しいキルリーダーがアクティブだね。神々の祝福を受けるとき。ありがとう。キルリーダー撃破。オルタネーターじゃないな、ハボックでいいから。どうしよう、マジでどこに何があるのかがわからない。こっちには何があるかな。レース開始。あ、めっちゃライターもある。ハボック。ボディシールドを発見。レベル2だ。バックパックを発見。レベル2だ。拡張ライトバレルスタビライザーを発見。ショットガンやばいやばいやばい。レベル3だ。私のだ。緊急だ。スナイパースタライトアーモがいる。周囲環境をライカーム R301 を発見。やった。こっちにサプライボックスだ。広がりすぎてる。マップを確認しろ。ボディシールドを発見。レベル2だ。ポップアップがいる。発見。チョークだ。これは使える。やった。こっちにサプライボックスだ。やべえ、わかんない。わかんない。あれが。全然わからん。みんなあっち行ってんのか。あ、これ配信画面重そうだな。進化シールド発見。レベル1だ。ボディシールドを発見。レベル2だ。リング閉鎖中。環境マーク中。よーし、乗ってきたぜ。あっちに敵だ。スケラン。標的を発見。イエスだぜ。ええ。
とう。こんくらい楽勝だ。ケアパッケージ輸送中。ケアパッケージ降下。神の恵みだ。ありがとう。喜フェんで。ニックスキットを発見。ここで待つのか。こっちへ行くぞ。ええ。早いな、もう旧部隊ですよ。誰かいるぞ。資金を売りに来たわけじゃなさそうだ。ボディシールドを発見。レベル2だ。レース開始。エリアをスキャン中。悪い奴らがここを通ったらしい。このエリアを守るアルティメット促進剤を発見。これは使えそうね。こっちへ行こう。早く行くぜ。バカ野郎。誰かがここを通ったようだ。イエスだぜ。みんな早いよ。ついていけない。誰かがここを通ったようだ。分かったわ。エリアをスキャン中。シールドバショットガンボルトを発見。レベル3だ。バッテリー欲しいな。よいしょ。どうやって飲むんだこれ。これじゃ足りねえ。まだまだ上げるぞ。あっちに標的だ。イエスだぜ。分かったわ。やってにここに敵がいる。こうか。おい、誰かいるぞ。仲間には見えねえ。あっちに敵がいる。出身が眼力を与えたもう。詰めてんのかこれ。最近誰かがここを通ったようだ。聞こえたぜ。行くぞ。撃たれている。少しシールドをリチャージする。あっちに敵がいる。よし。ええ。あっちに敵だ。もう一台じゃね。攻撃されている。注意環境をマーク中。私は血によく攻撃されている。助けてくれ。シールドをリチャージ。うわマジか。うますぎってか本気を出変なしてたの？突っ込み方しちゃいましたね。簡単すぎたわ。うわーなんだこれ。
何で撃たれたんだろう。あ、新しいキルリーダーが確定しました。ここでランクマになるのか。また。よし。こっちへ行こう。リング閉鎖中。やってんねケアパッケージ輸送中。報告。新しいキルリーダーが生まれました。ラウンド3、リングのカウントダウンが始動。頑張ってください。なんかむずいっていうか、地形がやっぱ全然違うね。12マッチとかプレイできるかな。 10 時ぐらいには落として、部屋ちょっと片付けして印鑑見つけて寝たいな。そう、印鑑をですね、ちょっと探してるんだけど、どこにも持ち出してないのに家の中から消えるっていう。まあ、家がゴミだらけなのもあって探すのもすごい大変なんですが。割とかそってる、もしかしてキングスキャニオン。かそってんのか、エーペックス自体が今かそってんのかわかんないけど。そっか、今ランクも回してんのかな、普通に。もしかして。さっきゼロダメージだったじゃん。
キングスキャニオンをやりましょう。今 YouTube がすごい、なんだろう、5番とか、あとなんか、配信がすごい調子悪いらしくて、枠ガチャとか言われてるらしいんですよね。それのせいで重いのかなって思ったんですけど、やっぱり僕の場合は、あれっぽいですね。メモリ不足なので、来月、メモリ買い替えるとか増設したいですね。私の思い通りに動かしてみせる。チャンピオンになるのは僕たちだ。正しい選択。味方めっちゃ強そう。強そうってか強いんだ。今回のチャンピオンを紹介します。私は何も。ワットソンのいいな、その。あなたも同じことが言える。ワットソンの可愛い小悪魔みたいなスキン欲しいんですよね。ちょっとランク高くないそれ。ダイヤいないそれ。降下する。こっちやってみましょう。これはワンパなのかな。だね、ワンパっぽいですね。下手くそいるぞこれ。あいた。マジか。死んじゃうわ。いや G7 持っててこれはないな。マジか。あなたが負ける。私が勝つか。それしかないわ。レベル2ね。あっちに標的。悲しみしかないわ。仲間を復活させるチャンスだ。これファーストキルでしょ。嫌だな、もうなんか下手すぎる。新しいキルリーダーが確定しました。敵が近い。警戒を。新しい。ここを叩く。敵が近くに。あ、ここ激戦区なのか、もしかして。チャンピオンが倒された。あまり強くなかった。ここに敵がいる。うめー。すごくうまい。TY ってとこ。リングが閉じるまであと1分。到着するまで少し時間がかかるわ。ハボックを発見。ハボック。ボディシールド発見。レベル2。びっくりしたー。シールドをリチャージしたい。残り45秒。リーグは通る。拡張
張ヘビーマガジンを発見。レベルあ、待って待って待って。確かそこに、レベル2の、何かがあるんだよな。 3回しすぎてる。マップで移動ルートを確認して。どれだ、まあいいや。拡張ライトマガジンを発見。レベル1。あったあったあった。私のもの。どこそこ。待って待って、わかんねえ。あ、そっち。そっち。やべえやべえ。全然わかんない。みんな、リングが動いてるわ。どうしようかな。こっちよ。グラップルを使用。うい。やべ、キングスキャニオンマジでわかんない。みんなバンバン進むからさ。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル2ね。メルシー。大丈夫よ。ケアパッケージ交換。301とかありゃいいんだけどな。ポップアップを発見。拡張ライトマガジンを発バックパックを発見。レベル2ね。私のもの。開いてないのか。ひょえー、おいしい。医療キットを発見。ショットガンボルトがいる。ショットガンボルトを発見。レベル1よ。こっちに。よし、これは使える。ジップライン射出完了。ノックダウンシールドを発見。レベル2うわ、よ。びっくりした。ポップアップを発見。わかったわ。攻撃中。リロード中よ。敵がダウン。敵がダウン。リロード中だ。リロード中。グラップルを使用。リロード中だ。うわ、うまい。新しい敵がリーダーだ。ひょえー。ヘルメットを発見。レベル4よ。シールドリチャージ進行中。これは使える。進化シールドを発見。レベルヘルメットを発見。ボディシールドを発見。レレベル2だ。拡張ライトマガジンをあ、それ欲しいわ。レベル3だ。ポータルを設置する。ポータル展開。ポータルどこ？上。フライン設置したよ。標的を発見。こっちへ行こう。攻撃中。リロード中よ。敵がダウン。うめえ。リロード中だ。食らってる。敵をダウンさせた。シールドリチャージ進あっち行中。に敵よ。グラップルを使うよ。
あれ詰めてるな。リングカウントダウンが始動。敵をダウンさせた。残り45秒。リンクリロード中よ。シールドをリチャージしないと。敵への攻撃を開始する。残り30秒。リングまでも。リロード中よ。敵を仕留めた。シールドを回復するわ。残り10秒。リングは近いわ。シールドをリチャージ中。ここへ行くべき。リングが縮小中。トンネルを通るのよ。ここに敵がいる。ポータル展開。設置中。やばい。敵が近い。こっちにいいものがあるかも。あ、するわ。ヘビーアモがいる。移動ありがとうしましょう。塗るやん。今使用中よ。シールドリチャージ中。シールドをリチャージ中。シールドリチャージ進行中。リロード中だ。リロシールドリチャージ中。できたわ。アークスターを投げるわ。新しい友達が僕らを倒しに来たよ。別部隊だ。リロード中だ。シールドリチャージ進行中。あと1分。リングは近い。敵の姿を確認。まずい。他の部隊からも攻撃されてる。敵を確認。敵への攻撃を開始する。最後の一人を始末した。みんなお疲れ様。敵を倒した。シールドリチャージ中。すごいな。
拡張ライトマガジンを発見。残り30レベル3だ。シールドバッテリーを発見。シールドリチャージ中。残り10秒。リングは近いわ。攻撃を食らったわ。回復中。でも警戒はしてる。リロード中よ。警告。リングの閉鎖が始まっています。リンク縮小中。報告。ケアパッケージを輸送中です。聞いて。ケアパッケージが来る。あっちに敵よ。アークスター行くよ。気をつけて。他のヘルミットグレネード行くよ。シールドをリチャージ中。攻撃を切らせる。グラップルを使うよ。シールドリチャージ。攻撃を受けてる。シールドをリチャージ中。今の最後に一人。次元の状況が好転した。残りは一部。シールドをリチャージ中。見つかった。攻撃を受けてる。リロード中。シールドリチャージ中。おお、すげえ。何もしないんだけど。エーペックスのチャンピオンとなり100ました。もダメージいってないじゃん、これ。マジで申し訳ないんだが。いやー、でも、うわ、周りが強すぎる。助けてもらったな。いや、面白かった。完全にキャリーだもんな、あれな。次スナイパー持ちたいね。昨日ちょっとロングボウを持っていい感じだったので、いや、もっと前に出てえな。
178手。まだ始まんねえ。4、3、2、1、0。すごい場所ね。行くわよ。フューズを配置、コンデンサーをチャージ。モサはスコープを使わないって私は大砲よ。おー。今回のチャンピオンを紹介します。いいかい。うちらの部隊には気をつけな。強そう。コナミ感だ。強そう。ここに着地するのがいいと思う。気の召すままにって感じだな。ボサッとしてないで。降りるわよ。ワンパ伸びてますね。敵を発見。近い。敵が近くにいるよ。敵と交戦する。リロード中よ。次のリングまで距離がある。逃げたね。ファーストキル発生。ファーストキル。うちらじゃなくてよかった。ナイス。標的がダウン。スキル確認。あ、マジか。近くに敵が。ここに敵がいる。リロード中よ。ナイス。最後の一人を昇格したわ。チャンピオンがうまい。直してあげる。リロード中を撃破。王者は空の上。必要ならヘルスドローンを使いな。シールドを回復する。フラウラ強いのでもいいですね。メルシー。スコープを発見。エネルギーアンモを発見。どういたしまして。さあ、行くわよ。ハボックを発見。ここあと何があるんだろう。こことか。やべ、建物がわかんない。漁られてるやん。ここはおう。ハボック強いんだけどね。お、入るか。残り1分でリングが閉じる。エネルギ俺ーアンモをは進化シールドを使おう。え、いいのかな、スルーしてくれたのか。あのリングまであと45秒。急がないと。
かんない。家がわかんない、全然。おお。いたいた。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル1よ。リングがバックパックを発見。レベル4よ。これはね、持たせた方がいいんですよね。ありがとう。ありがとう。これは賢いエーペックス。あ、そうでもない。拡張ヘビーマガジンがいる。拡張ヘビーマガジンないなぁ。俺ヘビーアーマーが欲しいんだなぁ。報告ケアパッケージを輸送中です。物資が接近。ライフラインパッケージを要請するわ。あ、待って。どうしようかな。こうだな。いや、ハボックの方がいい気がしてきたけど。お、もう揃ったじゃん。スナイパー、芋スナイプやろう。新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーの誕生ね。ここにジャンプタワーがある。ポップアップを発見。ダブルタッチトリガーよ。ういこっちへ行こう。オッケー。この位置を見張るよ。あ、大丈夫なのか。結構いろいろ落ちてる。スコープを発見。スナイパー用よ。進化シールドを発見。レベル1よ。どうするべきかな、これ。投げ物1個ずつでいいから。ヘッドでしょ。あれそこ待って、わかんないわかんない。出方がわかんない。こっちにいいものがあるのかも。わかったわ。こっちへ行こう。拡張スナイパーマガジンを発見。レベル3よ。いいかな、もらって。これは使える。ロングボウが欲しいな。拡張ヘビーマガジンがいる。ありがとう。音が。ポップアップを発見。アンビルレシーバーよ。スナイパーアームを見つけた。ナイス。優しい。どこだい。メルシー。大丈夫。さあ、行くわよ。やべ。ここに移動しましょう。オッケー。ええ。女の子3人衆、強いぞ。左やってんだよな、これな。終わったのかな、今。スコープを発見。近距離用よ。ロングボウどうしようかな、ロングボウ。ロングボウに乗り換えるか。どこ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 、あそこか。ラウンド2リングのカウントダウンが。フェンスを展開。敵がフェンスを渡ったら検知できるわ。
レベル2よ。ごめんね、いただいちゃうわ。メルシー。やってんねえ。やってんね誕生日プレゼントを取りに来な。え。危ねえ、死ぬ子やった。スコープを発見。近距離用よ。ああ、持てないんだな。医療キットを発見。どうしよう、ウィングマンワンチャン。いやー、もったいないけど。誰かあそこにいたみたい。リングは近い。閉鎖まで残り1分。ポップアップを発見。セレクトファイヤーよ。リングはすぐそこ。残り45秒。こっちにジップライン。こっちを確認する。残り30秒。リングは近い。そこに何か来るかも。見張っておく。あれか。こっちへ行こう。敵よ、あっち。オッケー。敵発見ない。有利な位置ね。あっちに標的よ。敵を発見。ケアパッケージを輸送中です。ケアパッケージ交換。いいものが積んであるわ。あっちに敵がいる。標的を発見。あっちに敵よ。敵を発見。リングのカウントダウンが始動。あっちに標的よ。あれか。ナイスー。これで部隊は全滅。情けは無用よ。あっちに敵移よ。動しましょう。なんでもない。リロード中。標的を発見。今のはこっちへ行こう。移動しましょう。失礼。今のはここへ行きましょう。警戒するわ。了解。うい。やべえ、一発も当ててねえ。当てたいよ。ロングボウ君を当てたいよ、私。あっちに敵がいる。あ、いるね。敵発見。リングまでは数メートルで、まだ1分も残っている。敵発見。なんでもない。
登れんだ、そこ。ケアパッケージ輸送中。ケアパッケージ降下。標的を発見。大当たり。いやー、あんまり。撃たれた。待って、シールドをリチャージする。シールドをリチャージ中。少し止まる。応急処置を行うわ。頼まれてちょうだい。フラグを投げた。フェンスを設置するわ。シールドをリチャージ。フェンスを配置。フェンスで囲って追い出すの。気をつけて。グレネードよ。この時ね。うわー、集中していないとどうなるか分かった。集中でよかったな、今の。ピースキーパー強いな、強いな。敗走は許されない。頑張りましょう。人は私を台風の目という。もっと激しく早く強く。今回のチャンピオンです。結末は変わらない。私が最後を見届ける。任せた。私がジャンプマスターよ。後に続いて。言うまでもなく俺がジャンプマスターだ。こことか、こことか。どれにしようかな。あそこはどうだ。分かったわ。スピードを感じるか。最高だぜ。
割といないもしかして。おお、ファーストキル発生。ファーストキル。犠牲者は幸い。私たちあ、いいですね。取り組んでいく。マジか。ロングボウ発見。セミオートの DMR よ。ラウンド1。何これ。リングのカウントダウンが始動。リングの中にいるわ。悪くない。ノックダウンシールドを発見。レベル4だ。レース開始。ノックダウンシールドどうしよう。来た。これでかつる。これか。フラットラインもいいな。いい装備ないのかな。ここに移動しましょう。上は取ったのかな。このエリアを偵察しましょう。ほいほいほい。標的発見。ええ。このエリアを偵察しどましょう。うしたどうした。ノックダウンシールドを発見。レベル4だ。円かの。ありがとう。ありがとう。どういたしまして。誰かいたぞ。クッキーよりじゃなさそうだ。了解。ウィ。誰かいたぞ。クッキーよりじゃなさそうだ。レース開始。緊急脱出する。俺を撃ってるのか。あっちに標的だ。リロード中だ。標的発見。始まっています。やった。医療キットを使う。次のリング内よ。早く終われ。こっちへ行きましょう。早く行くぜ。シールドをチャージ中だ。来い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 。回復中。くそ、無駄に投げ。チャンピオン撃破。報告。次のチャンピオンはこの俺様です。報告。ケアパッケージを輸送中です。ケアパッケージ交換。いいものが積んであるわ。行くぞ。これじゃ足りねえ。まだまだあげるぞ。撃たれてる。リロード中だ。敵をダウンさせ、医療キットを使う。早く終われ。敵を発見。シールドをチャージ中だ。来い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 。向こうに敵性存在。撃たれたわ。リロード中よ。敵を発見。あっちよ。
うわ、マジか。この敗北はお前への敵かーい。やれたな、今の。マジムカつく。普通にやれたわ。悔しい。はい、こんばんは。新しいキルリーダーが確定しました。普通にやれたのにな。悔しいな。新しいキルリーダーが生まれました。ねここに敵がいる。ごめんなさい、コメントが読めないという。ちょっと反応遅れるかもしれない。でもキングスキャニオン面白いですね、すごく。そうですね、もうちょっと、あともう1マッチ、2マッチぐらいで終わっちゃうので、また今度そうですね、ぜひ、そういった機会を設けたい。ただ私が本当に下手くそなので、あと1ヶ月ぐらい練習させて、練習させてください。あ、でもそっか、こういう配信って視聴者参加型とかも楽しそうですね。今度やってみよう。その時ぜひ遊びに来てください。たまにね、お友達とかと通話つなぎながら、はい、頑張ります。通話つなぎながら、わちゃわちゃしてはするんですけど。もうそろそろ、1ヶ月と10日ですね。君と僕なら無敵だ。充電完了よ。進むの正しい道を。シオンよ。今回のチャンピオンです。うわ、なんか。やべ、まだマップ全然わかんねえ。みんなやっぱ船行くのか。ああいうのは知ってるんですよね。どこ降りるのかな。ここに着地しましょう。おーい。降下する。こらえて。えいや違うな、あれはあっちか。ゆっくりゆっくり次第を漁らせてください。どこあ、入り口伊豆どこ。あ、なるほど。ラウンド1、マジでわからん。リングのカウントダウンが始動。次のリングの外やべ、にいるわ。最強武器来ちゃった。リングは私が作ったって知ってた。確定。私は知ってた。ここからたくさんの命が消えていくわ。お前なんだっけ、ガチャガチャ。
今来た道だから、よいしょ。バックパックを発見。レベル1ね。どうしよう、違うわ。私たちだけバックパックを発見。レベル2よ。ボディシールドを発見。レベル1ね。僕のだ。ここを見張っておくスコープを。発見。近距離用ね。なんか、あれとかない？今のはハボックとかないかな？スナイパーストックを発見。拡張スナイパーマガジンを発見した。ロングボー DMR を発見。拡張ヘビーマガジンを来てほ発見。しい時に限ってねレベル。1ね。スコープを発見。スナイパー用。トリプルテイク。と、ハボックを発見。閉じたドアだ。どうしようかな。みんなあっち行くか。ヘムロックを発見。ボディシールドを発見。レベル3だ。助かる。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル2ね。ボディシールドを発見。レベル2ね。いいね。ボディシールドを発見。レベル2ね。これは使えそうね。バックパックを発見。レベル1。ヘルメットを発見。レベル2よ。こっちにいいものがあるのかも。ありがとう。新しいキルリーダー。こっちに近寄らせないようにしないと。よし。リンク。やべえ、R99 が欲しい。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル2よ。ケアパッケージを輸送中です。ケアパッケージ降下。スコープを発見。近距離用ね。チャージライフルをあ発、見。欲しいかも。これは使える。ポップアップを発見。フラットラインを発見。拡張スナイパーマガジンを発見。レベル3よデレクトフ。ァイヤーね。スナイパーマガジン、オルタネーターかな。注射器を発見。シールドセルを発見。見つかった。攻撃を受けてる。シールドをリチャージしないと。報告、キルリーダーが撃破されました。敵を捉えた。敵を発見。
スパーレスパーお願い。空砲でも撃ってたの？それとも外してただけ？敵の視界に入ってる。みんな動きがすごいスムーズだ。新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーには気をつけて。ラウンド2、リングのカウントダウンが始動。冷静。あ、回収してくれたのかこれ、もしかして。やばすぎ。こっちよ、行くわよ。敵を確認。敵次ラストかな。おお、クラスメタル、クラスメタル。なんだこれ。クレーバーのスキンか、かっこよ。クレーバーのスキン。違う、これハボックか。
即死しなければ最後になります。よいしょ。頑張っていこうか。必ず勝って生き延びる。人は私を台風の目という。正しく理解しろ。死こそが真の試練だ。今回のチャンピオンです。予想以上に早いな。だが残念ながら俺が上手だ。味方。私がジャンプマスターよ。応援ね。行くわよ。報告。ファーストキル発生。ここからたくさんの命が消えていくわ。プラウラーかな、今回は。こういう時に限ってめっちゃ落ちてるんだよな。あ、当たったのか。ひょえへ、マジか。グラップルを使うよ。いつでも内々に乗り換えられるようにしとくか。今日99見てねえな。報告。チャンピオンが撃破されました。リングはそこでまだ45秒ある。悪くないわね。私のリングが閉じるまであと30秒。一人になってるし。あと10秒。リングの中へ入りましょう。ちょっと
頑張ってみるか、一人で。警告、リング閉鎖中。新しいキルリーダーが確定しました。ケアパッケージ輸送中。よえそっか、投げ物をたくさん持てると考えるのか。あと回復。あ、そういうことか。これか、味方の。よいしょ。何持ってんだよ。チャンピオン撃破。ラウンド2、リングのカウントダウンが始動。リングの中はいい気持ち。
よし、配信終わろう。お疲れ様です。